まあ、私はね、昼間どこに行く予定もなく、いくらでも朝寝坊できましたから、全然夜中うるさくて OK でしたけどね。で、そう、夜中の騒音が気にならなければ、これほどまでにね、男一人旅で格安に泊まるには、ホテルは奈良でね、他にないと思いましたね。